法廷爆破事件から遡ること数ヶ月、俺は新人弁護士に警官を投げつけられていた。彼女と共に調査するのは妖怪天馬太郎にまつわる殺人事件。担当検事は現役の囚人だっていうし、依頼人は妖怪を見たっていうし、私の心理分析なら何とかできるはずです。驚き先輩、逆転裁判5第2話、逆転の百鬼夜行。きっと大丈夫だよ、俺たち2人で挑めば。逆転裁判4、5、6、驚きセレクション、2024年1月25日発売予定。